ちは、カパパです。今日はですね、こんなものを買ってみたんで、ちょっとご紹介ついでにですね、使ってみたいと思います。これはですね、ファイントラックのですね、ピコシェルターっていう、ちっちゃいツェルトですね、シェルターって書いてありますけど、届いた後でいろいろ見てみるのもなんなんですが、ファイントラックのホームページでは、こんな風に、かぶったりですねして使いますって書いてありますが、一応スペック的にはですね、高さがですね95センチ、で幅がですね120センチの、奥行きが75センチということで、通常の三角テントみたいな形をしてます。ただシェルターですから、ちっちゃく、しかも軽くできてますね。これね、本当に持って、いやーこれ軽いなと思ってびっくりしてるんですけど、重さはですね、買う前から分かってたんですが、カタログだと 120g って書いてあります。本当に 120g っていうとですね、ザックに入れといてもほとんど重さを感じませんね。こんな風になってます。一応トリセツですかね。こんな風に使い方が書いてありますね。後ろがスペックですかね。で、本体が薄くてね、例えようがないんですけど、スーパーの袋ぐらい薄い気がしますね。ちょっと開けてみますね。結構この袋は、外側のあの袋のね、これかなりピチピチに入ってるんで、一旦こう出しちゃった後は入れづらいかもしれないですね。上手に畳まないと入んない気がします。じゃあスポッ、一応この中に、これが本当のトリセツかな。これはね、ピコシェルターだけの説明書じゃなくて、このファイントラックのツエルトシリーズ、共通の説明書が入ってますね。で、これが、なるほど、いやこれは薄いね。いろいろくっついてますが、この部屋の中で広げられないんで、広げた動画はですね、また別に、ご紹介したいと思います。はい、それでは。ちなみにですね、ツエルトって言えば、僕長年これを使ってるんですね。これね、ノースのツエルトってないですけど、中身はモンベルの、1万円ぐらいで買ったんですね。ライトツエルトっていう名前だと思うんですけど、これは素材はね、30デニールのナイロンということで、リップストップナイロン、しっかり強度を持たせたナイロンで、しかも30だからさほど、厚くもなく薄くもなくな、薄いことは薄いんですけど、そんな分厚くはありません。で、重さがですね430だって、スタッフバッグ込みで440、すごい重いですね。今思えばこうツエルトの中じゃ非常に重いブルに入ると思います。だいたい1名から2名ぐらいの対応ということになってます。ただこれはしっかりですね、山形のテント並みに、しっかり張れますん でしかもポールとか、あとインナーポールとかも使える、ちゃんとテントみたいになるんで、ツエルトでしっかり
あのテントの代わりをしたいっていう方にはおすすめかもしれませんけど、いかんせんやっぱ重いと。でこれをね何回かしか使ってないですね。はっきり言うとね2回か3回ぐらいしか使ってないんですけど、でそんなにあの遭難もしたことないし、何に使ったかっていうとですね、あの本当に悪天候の時にかぶったって本当にそれだけなんで、で付属の袋がまあかなりギジギジなんで、まあ、こういったちょっと大きめのスタッフバッグに入れてるって感じです。ただねやっぱりこれはいかんせんでかいね、重い重いしでかいし、いつもあのザックに入れとくっていうわけにはいかないんで、別のちょっと小ぶりでですね本当に応急用にしかならないやつですけど買ってみました。